崩れましたけどね、はい、ロングスだと思いますね。ハンカー1連の2落としてきました。第1打席秋山は空振り三振、ワンアウトランナーなしでバッターボックスに。ローソンたちが山本由伸です。これも大きく変化してくるボールでした。このゲームの解説は松井が空振りの三振、オリックス先発山本由伸に紹介します。出してきました。今日4つ目の三振です。今のボールも候補チャンスです。セカンド正面4-5-3と当たってダブルプレー、若月は外を構えます。ストレートでした。155キロまっすぐ。今日5つ目の三振を奪い取りました。緊急シチュエーションです。ライオンズ打ち上げてライトファールゾーンですが、どうか。この位置で取りました。バックホームに行った。いいボールが返ってきました。判定はセーフ。これ緊急とそんなことないですね。ダブルプレーということになりましたね。だから、まあ、失礼いたしました。横に広がればいいんですけどね。広がらないですね。空振りの三振。今は変化しているように2ストライク勝負。変化球フォークボールでした。落としてきました。そのスプリットでした。空振り三振。このイニングを山本由伸ピンチを出しました。本当だ。落としてきました。ここはって感じですね。7球目ショートゴロ打たされました。このイニングプロ初完封で抜けて初回のツーアウトです。山本由伸から今日10個目の三振を奪い取りました。2番に入った後藤俊太です。後藤俊太です。初球捉えてスタンドへ届きました。サードツーアウト、一塁どうか。ダブルプレーは逃れました。ワンアウトのフォアボール、ツーストライク。打ち上げてヘッドファーゾーン、打球は戻ってきました。変化球でした。